それでは原監督お願いします。本日はお忙しい中ご来場いただきまして皆様本当にありがとうございます。監督の羽根花子と申します。やっとようやく初めてのロードショー上映ができまして本当に感無量でございます。これもひとえに応援していただきました皆様のおかげでございます。本当にありがとうございます。そしてこの映画を本当にお忙しい中宣伝していただきました今日 のゲストの先生方本当にありがとうございます。もう本当に皆さんお忙しい中時間を割いていただきまして本当に感謝しております。映画の方なんですけれどもどうでしたでしょうか。一つでも共感が持てたという方がいらっしゃいましたら拍手をしていただけます。ほとんどの方が拍手をしていただきまして本当に光栄でございます。この映画なんですけれども私が母を介護していた時の話をモデルにして制作したものなんですけれども介護問題とかそういうのも取り上げたいんで一部ちょっとフィクションの人物とかそういうのもあるんですけれどもほとんどが私の実話をモデルにして制作しました。で本当に映画ではもう書ききれないぐらいに介護っていうのは本当に大変で不安な日々を送ったのを思い出すんですけれどもそういう本当に不安な日々を今もなおご家族の介護をされて送られている方がたくさんいらっしゃると思うんですね。でそういう方々 の少しでも励みになればいいかなと思って制作しました。あとこの介護を通してもう一番本当にありがたかったのが福祉関係の方ですね。介護従事者の方なんですけれどもケアマネージャーさんとか訪問看護師さんとか本当に利用者の母だけじゃなくて家族の私の心の支えにもなってくださいました。夜中でもいいから電話してきて何かあったら電話してきてねとか手紙をくださったりとか本当にその方々がいらっしゃらなかったら一人で絶対に介護はできなかったです。でもそういう方々がもう本当にこれからもどんどんご活躍されると思うんですけれども皆さんもご家族とかを介護されるときは一人じゃないのでそういう福祉関係の方々に頼ってください。で今後日本はすごく深刻な高齢化社会っていうのを迎えるんですけれども2035年には3人に1人が65歳ということとあと2050年には成人1人に対して、高齢者1人を支えないといけないという時代になるそうなんですね。でまず私が今目標としていることは若い世代の方にこの介護っていうことを早く知っていただきたいというのがこの映画のを見ていただいてその後に福祉関係とか介護従事者の方々にトークイベントをしていただいて早くそういう若い世代の方にも知っていただきたいなと思います。で1月にも東京の方で上映させていただいたんですけれども結構今回もそうなんですけども東京の方も20代とか の若者の方が来ていただきましてコメントをいっぱいいただいたんですけれどもこの映画を見て介護のことが分かりやすかったとか次回自分が親を介護するときにまたもう一度この映画を見てみたいとかそういう嬉しいコメントをいただきました。今後もどんどん各地でこの映画を広めていきたいと思いますので皆様本当にご支援の方よろしくお願いいたします。であと今日なんですけれども写真とか動画とかどんどん撮っていただいて結構というかありがたいんで撮っていただいてまたブログとかそういうのにアップしていただきましたらありがたいんでよろしくお願いします。はい。